スノーマン佐久間大介のそれスノオフショットが続々公開。ポケマルマスターの佐久間だ。12月15日放送のそれスノオフショット、それスノーマンにやらせてください。公式インスタグラムが山や湖を背景に撮影されたスノーマン佐久間大介の写真を複数公開。写真は12月15日に放送されたそれスノーマンにやらせてください。冬の山でお宝ハント SP で幻の珍獣おこじょを見つけるため長野志賀高原へと向かった佐久間のオフショットとなっている。高原をバックにポケと書かれた赤×白のキャップをかぶり、手にモンスターボール風の小道具を持った佐久間の決め顔ショットから、山に向かっていくような後ろ姿のショット、湖沿いのベンチに腰掛ける背中姿など、7枚の写真が放出。また、番組では、ポケットアニマルというタイトルで、佐久間が目指せポケモンマスターを歌うポケモンオマージュのオープニング風動画も流れた。